うまいことその可愛い嘘かなんかだったらいいかもしれないですね。例えばなんとかかんとかどうたこったって言って、あ、そんな夢を見た。しらじらしいよそれ。そんな夢を見た。すみません。あ、そんな夢だ。じゃあもうしょうがないか。そうすると今度は喜びとか、ね、楽しみってね、自分で見つけなきゃいけない。掘って掘り出す。その掘り方。掘り出さないと熟練ですね。うん。もう出てこないんです周りからこう僕は日々掘ってますから自分で見つけろと。そうなんです。だいぶ盛り上がったみたいな。盛り上がりはしましたね。おかげさまでホスト番長が来ると言ってこなかったけど盛り上がり、うん、盛り上がったという作戦成功だね。ちょっと今日はじゃ あの大人な夜の角度での満を持してですからね、どうもすいません。大事です、うん、そう、はい、だからしょっちゅうちょこちょこ言うのが僕はダメなんで、細かいことじゃなくて、そうそうそう、さあ本日の議題はこちら、テレンテレン、なるほど、なんで脱いだ靴を揃えられないの。それについて話していきましょう。そんな簡単な。例えばですよ、あ、ごめんなさい、 A4 どうですか、 B5 紙、ちょっと待って、好きです。早い早い、だって見えちゃうでしょ。早い早い、今見えちゃった。終了、はい、お前そういうミスやめろよ。どう思ったどう思った、バカだな。別に仕事の後でも会えるよって言ってくれてるわけでしょ。次の日気になって帰らなきゃとかね。帰らなきゃいいんだから。そうだよ、トラック知ってる、トラックのね、こことかベッドついてんだよ。そうですよ、長距離のやつ、長距離のトラック、長距離だったね、寝れるんだよ。そうだよ。ということで、うん、面白くてためになる大人の常識クイズ、うん、イエーイ。はいはい、パーティーなんてやらないですよ。今回の企画は面白くてためになる大人の常識クイズ。これらの中から葬儀にふさわしい服装を選び完成させよ。亡くなられた方のご意思を尊重して楽しいご葬儀に。これを両手に持って、こういうコーディネートが多分ね、葬儀場でもあの人ちょっと慣れてるなっていう。マジでいいやん、反面教師的なあれじゃなくて、ボケだ、フリじゃないですよ、フリじゃない、フリじゃないんですね、フリじゃないんですね。誰もが知ってますよ、うん、白シャツ黒ネクタイって、うもうどうなって、もうガチでしかやんない。日本列島の東と南に位置する世界最大の海を何というか。ああ、世界最大の海ですよ。そうですよ。あれこっち日本海ですよね。そうですよ。これしかないですよ、はい。正解はこちら。せーの、ドン。タイ。ああ。